どうぞ入ってください。どうぞ、ご苦労様。2年前ここから生き取ります。生き取りました。出てきました。3歳の時に被爆した竹本秀夫さんです。この男の子は私。そう名乗り出たのは、おととし、被爆77年になる年でした。よろしくお願いします。生き取りました。生き取りました。お会いしたかったです。ありがとうございます。秀夫さん、ご本人で間違いない。はい、間違いありません。この時、状況としてはどういうふうな状況だったんでしょうか。あ、これはね、ここはもう裂けて、この傷なんですけど、中の骨が見えてましたらしいです。竹本さんは左の頬に深い傷を負い、包帯を巻いていました。おんぶをしていた少年は当時11歳だった兄の貞夫さんです。二人は自宅で被爆しました。建物の下敷きになった竹本さんを貞夫さんが見つけてくれたといいます。秀夫がここにおると兄が見つけてくれたみたいです。はい。だから兄が見つけてくれなかったら、もうあと焼けましたからね。まあ、多分私もおらんかったと思います。貞夫さんは24歳の時、交通事故で亡くなりました。あんちゃん、ありがとうね。で、おふくろ、あんちゃんにおふくろ頼むね、いうのがもう日課です。ありがとうございます。なまんだうつ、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 なまんだうつ。今年7月、東広島市で開かれた原爆展に竹本さんの姿がありました。ここは2年前竹本さんが初めて被爆証言をした場所です。この日、竹本さんは10歳離れた姉の君江さんの話をしました。当時中学生だった君江さんは建物疎開作業中に被爆、その後の足取りが分からなかったといいます。学徒動員の姉が行方不明のままなんです。で、ある日、あんたとの君江さんは二之島、今の二之島へ収容されとるという情報が入ったんです。で、それがいつ聞いたのか私は知りません。ただ連れに行ったのが29日、原爆から23日経ったんです。両親が二之島に着き、収容所で君江さんを探している時でした。突然向こうから、お父ちゃん、お母ちゃんって声がしたんですって。それが姉だったんです。だから待っとったんでしょうね、親をね。で、連れて帰って家族と再会を果たした君江さんでしたが、その翌日の30日、13歳という若さで亡くなりました。日本の終戦は8月15日ですね、お盆の最中ね。だけど私はそれは決してそう思いません。で、うちでは終戦は8月30日と思って、もうみんなに言います。うちは終戦は30日だと。おんぶされた男の子と名乗り出てから2年、被爆証言をする機会も増えました。記憶を補うため、5つ上の姉にあの日の状況を聞くようになりました。この度、この 2,3 年で聞いたことがたくさんあります。たくさんあります。彼女も泣きながら話してくれますけどね。一昨日も行ってきたんですよ。もうお互い年寄りだから会っとこうねって。で、聞いた話と結びつけて、なるほどのと言って自分の物語にしとるんですけど。竹本さんは証言を聞きに来た子どもたちにいつも伝えることがあります。やっぱり人を憎むから戦争になるんだと思います。人を好きになって友達になれば
友達同士戦争しませんもんね。だからやっぱりありがとう、すごいいいねって褒めて、ご苦労様って言ったらそれがいいんじゃないでしょうか。それができる子供になりましょうね。分かってくれたろ。 OK。 被爆者の方もこうすごい心を込めてこう涙ぐんでこう話されているような姿を見て、やっぱりそのなんか原爆がこう本当にあったんだなっていうのを実感できたり、その体験した人っていうのから話を聞けたっていうのがとてもその心に響いたので、その自分の心に響いたことを一つでもその友達に伝えていけたらいいなと思います。竹本さんはこれからも証言を続けていきます。